先だってね、国産ライチっていうのを初めて食べたんですよ。たまたまネットでね、全日空の、ウェブショップがね、なんかおすすめに出てきて。で、あなたマイレージが溜まってるから、この中から買い物してください。できますよ、なんていうのがあって。6000円分マイレージが溜まっててね。じゃあなんか、6000円で買えるものってなんかあるかなと思ってみたらね、ライチ。宮崎産ライチっていうのがありますよって出て。1個どのぐらい ?300-400円するんじゃない ?20 個も入ってなかったと思うけど。この国産ライチをね、取り寄せて、食べてみた。で、若い子たちにもね、食べさせたんだけど、ライチ食べたことないっていう子が多くて、なんかビュッフェに冷凍ライチの溶けたぐじょぐじょになって、じゅるじゅるになってるやつしか食べたことありませんって、まあそれがまだ食べたことのある子たちで、それ以外はそもそもそんなライチなんか食べたことないっていう、だもんだから、食べさせてみたけどね。味はね、このテンションぐらい。まずくはないっていうか、いや、とても美味しかったですよ。すごい美味しいっていう感じだけど、まあ、ライチはライチだから。なんていうの?種がね、大きくて、この種がビワぐらいあるからね、その食べる部分ってすごい少ないからね、うおー、食べたっていう感じがしないんだけど、でもやっぱり楊貴妃が愛したっていうだけあって品があってね、国産ライチは酸味もあって、何よりジュルジュルの、果汁がこぼれてないっていうところもいいしね、なんか剥くとボタンエビのようなエビだよね、あれエビの白身の部分の手でね、まあ美味しかったですけど、まあ、輸出しようと思ってるのかね、あれ、マンゴーとか、宮崎のやつは。まあ、どっかに植えてね、自分たちで取って食べれないかなと思ったりしてるために、種は取ってあるよ。はい、それでは、今日の話題は、懐かしい未来へ。昨日もね、里山の、武蔵野の里山の話をして、豆彦やくるみどコーヒー、空水チェアにはね、江戸時代から続く何か武蔵野の地で開墾して暮らしていった人々のね、なんか思いとか無念とか、そういうものを背負って、お店ってやってるんだって思ったらね、背筋が伸びたっていうような話したけれど、やっぱり表向きでは、まあ、スターバックスみたいなのがわーっと増えてますよとか、インターネットがもう、ね、構成して、なかなか個人商店とか商店街なんて、なんか灯火ですね、もう風前の灯火ですねっていう、まあ文脈だけれど、やっぱりね、そうそう人の念っていうのかな、ものは変わらないっていうか、なくならないっていうことはすごく最近思っていて、結局新しいものって言っときながら、それは古いものをリバイバルしてるものが世の常ですよね。
なんかこう最新のなんていうの、アルバムをねレコードにして発売してみるとか、カセットテープにしてみるっていうようなこともそうだし、まあ若い子たちが花火大会だっつって喜んで浴衣着てるのもそうだよね。うん、まあそれはファッションだからね、本質からずれてると言えばそれまでなんですけど、やっぱりどこかにその例えばデジタルで削ぎ落としてきたノイズとか、まあ、感覚、まあ、肌触りとかそういうものはね、やっぱりどこか復活するよなっていう気はしてるね。うん、そういうものがとても大事だと思う人の気持ちっていうのはね、それね、世代っていうのはあんまり関係ないっていう気がしますね。うん、なんかこう、まあ桐生なら桐生でも、まあ織物をしていたっていうね、名残みたいなのはある一方で、もともとその日光のね、日光が天領だった。で、その天領だった日光との、街道沿いだったっていうこともあったりしてね、何かこう、この町を、こう、気ぐらいを持って何か変えていきたいっていう思いみたいなものは、人々の中に、まあ、宿っているっていう気はするよね。で、それが、まあ、あだとなってる部分もあるとは思うんですよ。時代が変わってるのに、プライドだけはあるみたいなね。でも、まあ、うちみたいのが、ああいう始皇帝みたいな、古いものを、ね、懐かしいものを、次の未来に繋いだように、なんかそういう人の気持ちの中に宿っている、その人単体で培ったものではないもの。まあ、前の世代から、もしくはその土地、の何かから引き継いだもの、つまり過去ですよね。そういう過去みたいなものを、まあやっぱりもう一回焼き直すっていうことは、まあ歴史上もあるよね。うん。例えばピカソのキュビズムなんかっていうのもね、そのアフリカ的な美意識っていうもので。あると見ることもできるしね。このルネッサンスなんていうのも、まあギリシャとかローマのね、文化をもう一度再生させようっていう流れだったりするわけで、ものすごい新しいっていうものは結局過去の新しい形での再編集とも言えるわけですよ。だから、やっぱりその、まあ、過去にあるものっていうもの、過去にある莫大な、英知みたいなものがね、ある以上、まあ、いろんな、ものっていうのは、なくならないよなって楽観的には思うよ。それは悲観的に見ればこのままでは本当にね、いろんなものが壊れてなくなっていく。実際になくなってるものってあるじゃないかっていうことはね、うん、確かにそうですよね。未だに日本人の中でね、そのさっき昨日言った雑木林で暮らしてる人なんていないしね。うん。
けれどそれがカフェっていう形で何かそういうものを残している、その武蔵野のね面影をカフェっていう形で残していこう、そこで人と人とが集まってみんなで共同作業していたっていうようなものがね、なんかこのメンバーシップ性みたいなものに通ずるっていうのかな。だから例えばメンバーシップ制のイベントカフェっていう形で豆引くやっていても、例えば東京だったらそういう、まあ、みんなで助け合って共同作業してなんかをやるっていうような意味合いがね、その東京ではあるし、例えば神戸だったらね、やっぱり商人の集まり、貿易商の集まりだったりしてる街だからね。なんかこう、メリット、デメリットみたいなことがはっきりしてないとね、なかなか乗りにくい。まあ、儲け話には乗りやすいけど、こう、社会的な、何かこうサスティナブルみたいなものよりはね、新しい商売の種みたいなものには飛びつきやすいっていうようなことが神戸の歴史から考えればあるかもしれないね。それはでもそういう、まあ灘のお酒を作ってきたっていうようなこととか、何かその飲食を通して人と人とがこう交わっていくっていうようなことには親和性があるのかもしれないしね。それ桐生や何かだったら飲食というよりはものづくりだよね。だから何かものを作ってメーカーとして作って何かを販売していきましょうみたいなことだったら、桐生の人たちはものすごく一致団結するのかもしれないしね。まあそれはわかりませんよ。どれがスイッチなのか。まあ、ただたまたまそこで知り合った人たちも含めてね、なんかそういうものづくりみたいなものにすごく親和性があってね、桐生の人たちは。何か映画を作るとか何かをやるっていうとものすごく協力的かもしれないしね。神戸の人たちは商売をやるっていうことにはすごく協力的かもしれないしね。東京の人たちは、特に西の人たちはね、まあみんなで共同作業して何か場所を保っていく、つまり雑木林を管理するようにカフェを管理していくっていうことについては長けているのかもしれないからね。端的にメンバーシップ制のカフェっていう風に言っても、それの捉え方みたいなものは地域地域で違うかもしれないもんね。まあ今の世の中はね、どちらかといえばこうすぐに消費されてしまうようなものにみんな飛びついちゃうっていうことがあってね、すぐに役立ち情報みたいなものに飛びついて、まあそれを消費していくっていうことだけでもね、一日が終わっていくっていうことですけど、でもなんかこう、この匂いみたいな、今の時代に求められてる匂い、それは未来から聞こえてくる声のように感じているけどね、本当は過去生きてきた人たちの無念さとかね、継承とかそういうものがね、どこかこだまして未来から聞こえているように、だ過去の人たちが叫んでいる言葉がね、山に跳ね返って未来から聞こえる声のように
感じ取ってね。それで、それに突き動かされて、まあ、僕なんか、もう、なんでこんな儲かりもしないような、とかね、なんでそんなことをしてるんですか、っていうね。それはまあ自分の好き嫌いでやってるとはいえね、なんかそういう声を聞こえてしまってるものを何か形にしたいって思う。そういうことはすごくあるよなぁと思う。だから、今ふっと思ったけど、例えばジブリなんていうのも小金井で武蔵野にできた文化のもう最たるものだよね。小金井から、吉祥寺から。で、ああいうところにある、こう自然に対する、なんかこうみんなで雑木林を守っていくっていうようなこともね、ジブリでさえ、そういう過去に、あの土地でいた人たちの何か声を未来から聞いてね、それを映画にしてるんじゃないかなって思ったり。うん。だから懐かしい未来へ、僕らは何ができるのだろうっていうことを考えたりするね。醜い自分を嘆いたら、あなたの指が私に触れた。白くて柔らかなあなたの指に私は救われた。今朝の木立に霞社交の中で、あなたは水流に指を浸し、きらめ私は救われた。